発達したもので、この停車場から終点丸山戸までの往復 2.2km を25分ほどで走ります。運転中は安全運行のため、席を立ったり身を乗り出したりしないようにお願いいたします。終点丸山戸では5分間停車し、折り返し運行いたします。折り返し乗車される際は、次の列車にはご乗車できませんのでご注意ください。それでは、美しい渓流と樹齢およそ300年の木曽檜の上をお楽しみください。皆様が乗車している森林鉄道の客車には